はい、どうも、トラクチの無課金ハオロード12球団編です。今日でログインが、59日目になりましたね。はい、明日で2ヶ月ということで、ですね、今回はですね、とりあえずはプロスピ交流戦ですね。これの1日目が終わりまして、まあ1日まだ終わってないんですけども、現在2020年2月5日の13時9分なんですけども、一応まあ1日目の僕の試合は終わりまして、まあ、順位なんですけども、現在3位ですね。5勝4敗で、まあ、一番上の方、ホって方が4勝1敗なんでね、まだやってない方もやってないんですけどね。はい、まあ現状そうですね、個人成績もね、まあ、首位打者、これは僕のところですね、中村典選手とかいます、山田選手もいますね、まあ、こういう感じですね。あと投手部門で二保選手が最多勝で、今2勝でね、最多勝になってますし、あと最多奪三振も高橋選手ですね、はい、16個で、まあまあ1日目終わっただけでまだやってない人もいてはるんでね、ちょっとまあ、まあ、なかなか分からないですけど、現在順位がまあ3位ということでね、まあちょっと厳しいスタートかなと思います。はい、正直一応1位の方はね、余裕で1位なんでね、ちょっとその辺がまあ1位ちょっと難しいかなという感じですね。まあ報酬で一応リーグ報酬、交流戦のリーグレベルが E なんでね、まあ1位は70エナジーですけども、まあ3位とか4位やったら50、40エナジーぐらいですね。まあこの辺は取れればなと思ってます。はい、それとですね、プロスピフェスタなんですけども、プロスピフェスタをちょっと今日は やっていこうかなと。現在404枚あります。フェスチケットもね。これを引いていきます。で、まあ、報酬の方でね、報酬の方は、A ランク1チーム引きますね。404枚なんで、400あるんでね。それと、まあ、S ランク契約書がもし出れば、それも開封したいなと思ってます。はい。それでは、引いていきますね。1等の S ラン契約書来てほしいなと思います。まあ、演出スキップしていきますね。はい、まあ、なかなか S ランク契約書来ないと思いますけども、まあ、エナジーいっぱい欲しいですね。あと A ランク契約書とかも来てくれればなと思います。さあ、チャンスタイムとか、けへんかな。エナジー。まあ、400枚。累計全部で、おお、ビラン来た。累計全部で600枚なんでね。あと、ま、200枚ぐらいなんで、ちょっと、試練とか回りながら貯めようかなと思ってます。おお、ビランク。ビランク2枚目。さあ、今経験値 1.8 倍ですしね、特訓も 1.5 倍なんで、まあちょっと試練の方とか回りながら育成していこうかなと思ってます。おお、チャンスタイム来た、チャンスタイム来た。おおおおお、ビランか、チャンスタイム。おお、エナジー結構来てる。この間ね、前回選択契約書の50連で、まあ、エナジーね、いっぱい使いましたんで、1250、おー、チャンスタイム、超チャンスタイムまで、引っ張れ、よしよしよし。あー、Bランク。A ランク来てくれ。すべて、おー、Bランク連続。連続できた。せめて、A ランク契約書欲しい。さあ、うん、エナジー半分来ましたね。200枚来ました、行きましたね。おー、ゴールド契約書。さあ、ちょっとそろそろチャンスタイムも来てもらいたい。うん、厳しいな。
なかなか来へん。チャンスタイムが今まで2回かな。何にも来へんよ。チャンスタイム。いや、全然来へんよ。そろそろ、そろそろ、そろそろ。おー、チャンスタイム来た。はい。うわー、いきなりビューランク。早いな。さあ、ちょっと、おー、チャンスタイム。超チャンスタイムなんで。よしよしよし。まだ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 。まだ。まだよ。いいよ。わあ、来た。ビーランク。おお。あれ、日本選手取りますね。A ランクローテーションは。ソフトバンクの日本選手を取ろうと思います。まあ、覚醒なんで、おお、チャンスあるか。あ、いきなり来た。早いな。さあ、あと、70枚ぐらい。あー、厳しいか。まあ、なかなかね、S ランク契約者はなかなか難しいと思うんですけども、A ランク契約者1枚ぐらい欲しかったな。厳しいか、やっぱり。厳しい。厳しそうや。はい、無理でしたね。はい、この A ランク自体も契約書引きます。はい、まあ A ランクも来ませんでしたね、契約書も。はい、それでは、エナジー何本返ってきたかな。エナジー59。え、そんなに、そんなに何か返ってきてる。あ、そっか、累計のやつもあるんですね。はい、ですね、ちょっとね、今思い出したんですけども、選択契約書でね、前回50連やったんですけども、もうすでに選択契約書を開封しまして、千賀選手、ソフトバンクの千賀選手を取って、今現在育成中です。まあ結構もう40までいってますね。はい。もう育成してます。もう早く取って、リーグオーダーにも入れたいんでね、もう千賀選手取りましたんで、一応報告しておきます。はい。それでは A ランク自チーム契約書、これ引きますね。ソフトバンクの純正も、12球団で集めてるんですけども、ソフトバンクの純正も集めてますんで、できればまあ先の取った千賀選手とか柳田選手来てほしいなと思ってます。それでは A ランク自チーム契約書開封します。来てくれ。さあ、誰来るでしょう。おお、甲斐選手6枚目 A ランク。まあ選択契約書でね、甲斐選手と千賀選手ちょっと迷ってたんですけどね、甲斐選手は A ランクマックスで5枚持ってましたんでね、その時これで6枚目なんですけどね。まあ甲斐選手よく来ますね。もうすでに6枚ありますからね。はい、まあまあ大丈夫です。この A ランクチームのローテーションチャレンジャー、これは日本選手と取って、検討としたいなと思ってます。はい、今回はこんな感じですね。プロスピフェスタの方もあと、まあ、累計あと200枚弱なんでね、ちょっと試練回りながらやろうかなと思ってます。あとプロスピ交流戦もね、これ、まあ、1日目終わりましたけども、ここから頑張って、ちょっと1位目指して頑張っていきたいなと思ってます。今回はこんな感じです。また動画上げますんで見ていただけるとありがたいです。以上、トラキチ12球団編でした。